11月、日本株のチャンスがやってきた。高市早苗氏の登場で、日本株の上昇はほぼ確定。市場は真っ赤に染まり、日経平均は2200円以上の上昇が予想されています。注目テーマは、半導体、防衛関連、エネルギー再編など、今注目の銘柄は、なんと約4万円から参加可能。一度しか言いません。100株買えば1ヶ月休む。1000株買えば1年休む。1万株買えば早期リタイア。現在株価98円、予想株価15,500円。小資金でも約3万円から参入できます。最新情報をゲットしたい方は、私の LINE、449万6666を追加してください。チャンスは今しかありません。